できるだけゆっくり行ってくださいね。もうそろそろ走ってもらう。ゆっくり。もうちょいで大丈夫です。みやちゃん止まってくれる？すいません、もうちょい縁へ寄せて。マスクするの忘れた。
止めていいですよ、それで。
の橋が完全に崩れちゃってないんだよ。